俺残ってるよ。お前入っとらん。お前ないか。ボーナス。まあ、ちょこっとだけだけど、入ってばっかでも。1万円も入っとるだろ。まあ、10万円、5万円。じゃあ忘れないよ、ちゃんと今日入りました今日いやいや、その入った日かなんとか俺もいつか知らんもん、給料日生まれるいつか知らん、そうそう、俺は金額だけ出すんだわ今回だからね、入って3ヶ月でまさかこんなね、していただいてありがとうございますみたいな、で俺だ、誰が行ってきた俺誰が言ってきた、まあ、それもテラの時はよう言っとったな、ゆうじみんなお前社長に俺言っとけよって言われたことあるだろ、どうだ社長2人どうだ、お前最初教えてもらったんちゃうか、ゆうじ何パソコンやってるどうだあ、ケンちゃんが年いくつだ、あれさっき職人の時教えてもらったんじゃないの田中さんに、まあ俺は言ってもんかお前おざすな、お前も言ってきたよな、いや、言ってない今言いたいやつ言ってもいいぞ、はい、ありがとうございます、まあ減額だぞ、もちろん入って半年経ってないけど、母は言うな、俺も言われんだよ、頑張って歯食いしまって言ってましたからな、いいよな、はぁ、あ、はぁ、あ、あざっす、ちょっと来年からちょっともう評価制度みたいなのがあるもんな、もう俺もわからんもんだよ、雰囲気でしか決めねえじゃん、で勝手に俺が可愛いとか可愛くないで決めておく、そうそうじゃん、わからんの、あなたの雰囲気じゃん、可愛いってさ、さ、まあ、女の子が可愛いとかそういう選び方しとるわけじゃない、このスレーズが可愛い経営者だったらもう俺なんかもうお前来てないじゃん、あなたも一生懸命やったら可愛くあるし、選んでしてもそうじゃん、まあ、わんぱくで、そうだけど、まあ、仕事は一生懸命やるんで、可愛いがあるわけでしょ。可愛いから、可愛がっとるわけじゃないじゃん。そういう可愛いんだよ。そうそうそう。営業でもそうじゃん。まあ、ね、俺は不公平するよって言ってるんですね、会社でも。そうそうでしょって一生懸命やってるやつを可愛がらんと、なんで俺あんな頑張ってるやつ、酒飲むのも嫌だもんね。まあまあ、はっきりしとっていいやろ。そりゃそうでしょ。そりゃ頑張ってるやつを守ってあげるのが、経営者の仕事はね、そいつがやりやすいようにしたの。だから残念です、僕は。なので残念です、お前も入っとったはずだぞ、ちょっとは入ってねえから、入っとるって、入ってねえから、入っとる、入ってねえから、いや入っとる、入ってないから、何ちゃん怒られた、俺だけ悪いかい、俺悪いかなんでこんな怒られるの、もうね、そういう言い方したね、まあそういう言い方したよね、でもちょうだいちょこっとちょこっと、ほんとちょこっと、お前いないでしょよおいなんか言いたいことあるか、リュウジ、お前なんか関係ないかもしれない、はい、誰が悪いんだ、じゃあ俺が悪いんだ、これ僕ら二人が悪い、じゃあ言いたいことあるだろ、カメラに向かって言ってごらんよ、すいませんでしたそれだけだな、わかったショウ、お前も言いたいことだけだ、まあ、言いたくなかったら何もやるぞ、素直にすいません、じゃあ売上げ発表してやね、ざっくり、どうする、お前わかる、拍手届いてメールであるだろ、無事どれぐらい成長したか、ざっくり前年と花道足場班から辞めて1年だろ、ちょうどだから今年1年のちょうど12月で決算でどうだろう、1個前ってこと、でこの12月1月までどうしよう、まあまあ怒ってばっかりなんで、まあ、ただやっぱり結果は結果だもんで、半年後のボーナスは全くないんだろ、そうそうですな、結果は結果だ、欲しいです僕欲しいですリュウジさん、数字見たのか、何やと、探してもらって、大体いいよ、大体で、ケアリジの時は1億5000万ぐらい、いや、違う、1億2、3000万、ケアリジの時は、はい、
今年大体12ヶ月で確か1億8000万か9000万ぐらい6000万ぐらいあって、まあ、人数出たもんね、まあ、そりゃそうだよな。そんな人数はあんま変わってないです。ほんと人数増えてない。そんな完璧な方ですか。人なんかの売り上げが上がっとんの。人が少なかったら人数なんか落ちてないです。なんか人数あたりって数字出るじゃないですか。大体1ヶ月何人動いて売り上げこんだけ落ちても今3万6千から3万7千とか。あ、ほんと。それ乗用とかも入れてたもんな。全部入れて全部足して。もっと上がってるかな。受けの移行者ともっと上がってるかな。手間受けもあるもんな。ほんと。そう難しいです。あ、そう。でもそんだけ成長伸びてるの。で、また今も伸びてるの。月産1億8000万だと月1000万円ぐらいの計算か。まずじゃあ月2000万から2000万円ぐらいに出して今後やっていきましょうというか。ちょっとしっかり数字見とくわ。またな、ボーナスも考えたらこれか。で、ちょっとそういうのやろうかな。もうお前らに考えてもらうじゃないか、ある程度。そうすると、見えたらちょっと営業なんかもそうだけど、あれがしっかりしてるから、前は全員の数字は分かったけど、分からない。はい、じゃあ、今年の決算、ちょうどまあ、今1月30日。1月30日で、本当、今日決算ね。で、7色は1月末日が正式な決算。数字は12月で拾っとる1年間の数字と決算数字とで南瀬古は7月決算かでやってますんで、またその辺にあったらちょっと数字の発表できると思いますので、ぜひよろしくお願いします。求人は人募集してるの。まあ、そうですね。まあ、何も言うからですよ。欲しいです。欲しいです。あ、ね、ちょっとちゃんとお前ボーナスで食べたらちゃんといい感じの求人喋ってやる。スマイルがあるからいいんだよ。思いないでしょ。心はないです。ないです。元気な、はい、元気な方がいいですね。やっぱり元気でスマイルで、はい、まあ、仕事の経験値は、まあ、もうなくていいです。いや、ないの。何だろう。まあ、できればあった方がいいですけど。本当にありないんだったら、要するに1年間修行しとこう。いや、思い出して。1年間修行して別に聞こえないじゃん。だからそれぐらいのやっぱ覚悟がないと人によったら急にやめていくもんな、未経験。こんな感じです。では皆さん、求人も楽しみにしておりますので、よろしくお願いします。